黒曜のやつまだ終わらねえのか。シンはさっきからそればっかりだな。だって早く遊びに行きたいだろ。だよな、今まで遊べなかった分も取り返さねえとな。まあその気持ちはわかるけど。お、ごめんね、待たせたかな。わ、ようやく戻ってきたな。それで検査の結果はどうだったんだ。とりあえずは問題ないから今日は遊びに行ってもいいって。そうと決まれば早速行こうぜ。そうだな、俺はあっちについてから決めてもいいと思うけど、守と真に希望があればそれでも。はあ、シン？お、あ、終わり。これ見てた。健康にいいなら黒曜にもいいんじゃねえか。カカオはちょっとな。あ、そっか、終わり。黒曜は確かチョコ嫌いだったよな。覚えててくれたんだ。この健康法は守るには難しそうだな。心配しなくてもアレルギーじゃないから大丈夫。ううん、カカオの風味が苦手で、だから甘いもの自体がダメなわけじゃないよ。そうそう、少し前、去年のハロウィンにコスモ先輩たちがキャンディーのキャンペーンの仕事をしてたの覚えてる？ああ、あったな、そんなの。そう、それせっかくだから僕も買ってみたんだけど、真っ赤なキャンディーを食べてみたらチョコ味でね。ああ、確か見た目とのギャップを狙って作られたんだったか。うん、それから昔カレーに隠し味でチョコが入ってて、それにも気づいちゃって。カレーの隠し味に気づくって、それってもう苦手ってレベルじゃねえだろ。どんだけダメなんだよ。入院中に知り合ったんだよ。よく絵本を読んであげたりしてるんだ。それで今日はどうしたの？が、ああ、ありがとう。ちょうどチョコの話をしていたところだったから嬉しいよ。嬉しいサプライズだな。大事にしろよ、守る。ラッピングもすげえ可愛いし、開けるのがもったいねえくらいだな。うん、本当に。守るに合わせたのが裏目に出たな。どうするか。守る、悪いけど急がないと。この後の用事に遅れそうだ。ごめんな、お兄ちゃんたちはちょっと用事があって。もらったチョコは帰ってからゆっくり食べさせてもらうよ。そうだな、それにさっき飯食べたばっかりだろ。満腹だと楽しめないぞ、きっと。
っかくもらったんだし、一つだけ食べようかな。うん。守る？感動で声が出ないみたいだな。そんなにうまかったのかよ。よかったじゃねえか。行ったか。コクヨ、平気か？あの子ならもういないし、無理に食べなくても大丈夫だぞ。大丈夫、ごめん、心配かけて。平気だよ、あの子のお気に入りっていうだけあって特別な味がした。さっき俺たちも食べていいって言ってたな。俺ももらうよ。そういうことなら俺も。すげえうまいみたいだし、気になるからよ。あ、俺たちが残り食べちまっても問題ねえよな。みんな、あ、それじゃあみんなで食べようか。僕ももう一つくらい。特待生ちゃんだけじゃなく俺たちもいるし。そうそう、チョコは俺たちに任せとけって。わかった。ありがとう、みんな。